パーセンテージぐらい、75% ぐらいがもうブリックスに表裏では入ってて表も入ってるということになってるんだけど、まあ今取り残されてるのはニューヨークと日本とカナダと、メキシコとあのスイスとか EU でしょ、あとイングランドが、でそこの部分だけが今残ってる状態だけど裏は入ってるんだよね、裏は入ってるからあのガスが来たり、それさっき夕方も言ったんだけどガスがどっから来てんだったらロシアが来てんだよね、日本のあのガスっていうのはね、あのサハリンが来てるんで、この北海道の先にある、サハリンっていうのはカラフトっていうんだよね、そう、そのカラフトっていうとこからガスが入ってきて日本に入ってきてガスが入ってきてるんだよね。ということはロシアと戦争してないんだよねって私は言ってんだよ前からね、夕方も言ってんだけど、みんなテレビに撮られてるニュースのね、あのテロみたいなメディアに騙されてるから言ってんだけど、まあショートでも作ってあるんだけど、こうしてこう来てでこれがこう来てこうして入ってきてで日本で供給してガス使っている、でもしサハリンであのいやロシアが日本にも出さないよってなった時は止めてあるんだよね。だけど三井物産と三菱がサハリンで事業してるんだよね。じゃあどうして戦争してるって類になるのってなるわけ。これ小学生でも分からないしね。だからメディアってすんごい騙してるし、あの価格を釣り上げてるから泥棒なんだよね結局は。あの WTI っていうのかな、 WTI 自体があのWTI がその半額程度になってるんだよね。2年前ぐらいから半額になったのはあれですか。で、もともと1バレル140ぐらいだったよね、今はね。で、今1バレルが72とか78とかそれぐらい。だけど78でも違反なんだけどね、本当はね。で、米の先物取引作ったのも闇側なんだよね。とてもじゃないけど、普通に日本の、 あの米なんだから、市場で先物で取引すること自体がおかしいんだよ。GPX、あの東京証券取引所もやっぱり闇なんだなと思うね。だって普通その米とか食べ物に対して投資家がこう売り買いで値段決めるということ自体がおかしいんだよね結局は。この社会全部おかしいってことが分かるんだよね。あの二酸化炭素削減とか言って結局ビジネスにしてきたんだよね。で排出量取引っていうのがあって、ある企業が何か作りたいなという時に、じゃあこっちの A の枠を買ったのをこの B の会社がその何か作る時に排出量を買わないといけないなってるわけね。これ2018年ぐらいになってるわけで、ある企業がその何か作りたいなと思ったらこっちでその枠を買わなきゃいけないんだよね。でだからこれ の環境ビジネスっていうのもやっぱり詐欺なんだよね。あのその金儲けのやっぱり迷走系なんだと。人間がね生きていくためにそんな必要ねえだろうって思うんだけど、みんながねそれに騙されてるからねイライラするんだよね。あの外もイライラするんだけど、外にね道路を走ってたり、まあ、車もあんま好きじゃないね今も本当に。でわざと事故を起きるように作ったのこのカーブのデザインとかね、で信号機のこのデザインもそうなんだよね。あの信号機のねこうリズムがねバランバランなんだよね。だからほとんどこれ本当にみんなが通勤通学こんなにいっぱいしてるかって、ね、違うんだよね。あのみんなこの中で輪っか取るこの中で暮らしてるんだよね。まあ、いや柵の中でみんな生活してるんだけど、 A さんという方がある B の地点に会社に行こうかなと思って行くでしょ。で A の事情じゃないけどダッシュとか何でもつけたらいいんだけど、あのここの A の B の発生してる子会社の人がまた次行く。で A の事情とか、まあ事情じゃなくて何かつければいいんだけど、そこでつけてその人が、まあ、同じとこに会社に行くと。で一番ここにいる人は一番いいポジションについてるけど、こっちの人はそうでもない人だけど同じとこに向かってんだよね。でみんながここに向かうから事故に起きるし、で A とか B とか C とかつけるから今度はこの C の人は給料安いし、 B の人も少し安いで、 A の人は一番給料がいい。でこのここに同じ会社に向かってるのに、そう同じとこにここに向かってるから事故が起きるんだよね。煽り運転が起きたり、朝同じ時間に行かなくちゃとか、時間もこう24時間って言うけど嘘なんだよねこれ自体がね。